はい、軽貨物運送業を展開しております合同会社おもてなし便の椎根石原です。今こちらの動画でですね、私の自己紹介というテーマでですね、皆様にシリーズでお送りしております。今回もよろしくお願いいたします。はい、前回までにですね、まあ寮に泊まって、まあお風呂に、まあ銭湯ですね、行った帰りに、まあ焼肉食べたり、ラーメン屋でラーメン食べたりってお話をしました。で、必ずですね、必ずって言っちゃ変ですけども、やっぱ喉乾くんで、ビールとかまあ飲みます。で、焼肉屋さん行くとですね、まあそこそこ、まあ、お金も使うし、まあ、まあ飲むのもビールとかも結構飲むんで、ね、そこそこお金になります。お金になりますか、お金を使います。で、ラーメン屋さんなんかも、当然結構行ったんですけども、たまたま寮の近くにあったラーメン屋さん、ちょっとですね、名前思い出せないんですけども、まあ、まだ多分 あるんじゃないのかなと思います。そのラーメン屋さんでね、結構みんなそこの、インザスタの寮生が結構いっぱい風呂帰りに溜まってですね、ご飯食べたり、酒飲んだりしてることが結構多かったです。ということで、この話の続きはまた次回ということによろしくお願いします。どうもありがとうございました。